スノーマン佐久間大介、ミニモニのバックダンサーで紅白出演の過去告白、初耳、突然の衝撃発言、隣で踊ってた人気俳優にも驚きの声。スノーマンの佐久間大介が5日放送のグループの冠番組、それスノーマンにやらせてください。2時間半 SP に出演、ミニモニのバックダンサーをしていた過去を告白し、驚きの声が寄せられている。佐久間大介、ミニモニのバックダンサーで紅白出演した過去告白。今回の企画は、誰もが一度は見たことのある振り付けを3分間で完璧にコピーし、間違えることなく踊り切ることができるかを競う、ダンスの完コピレボリューションの第2弾。俳優選抜チームとして、加藤諒が出演した。スタジオから、踊れるの、という声が飛び交うと、加藤は、踊れますよ、と言い、僕実は、NHK の、紅白歌合戦に出てるんです。ミニモニのバックダンサーで出てて、と、矢口真里、味方レッサトッド、辻のぞみ、加護愛によるグループミニモニのバックで踊っていた過去を告白した。そして、ね、さっくん、と佐久間に話を振ると、佐久間も、僕もミニモニのバックダンサーで紅白出てます。加藤と隣同士だったんです、と明かすと、スタジオから驚きの声が響き渡った。ファンからも、初耳なんだけど、さっくんから突然の衝撃発言、知らなかった、さっくんがミニモニのバックで踊っていたの、など驚きの声が続々寄せられている。